こちらカワイモンドです。リアル護身術をぶちかます。はい、ですね、DVD の紹介です。護身術講座、護身講座各種出ておりますね。現在10本ですね出ております。で1本は終了書必須 DVD として出ておりますので、そちらの方もご購入ください。いいですか、10本ご購入の方に終了書を申請、しております。いいですね、これら DVD をご購入いただくことでね、まあ、形といっては何なんですか、まあ、寄付のような形になっておりますので、ですので SSR セルディフェンスをが社会でですね、活躍するために後押しをしていただくということで、以前より増してですね活動できるということですので、ご協力の方をよろしくお願いいたします。 DVD ご購入ください。はい、ですね、今日はですね、まあ、ある漫画がありまして、これがですね、ホーリーランドと、まあ、聞いたことある方は見えるんじゃないでしょうか。いわゆるそのストリートファイトですよね。基本的にストリートファイトをメインとした漫画だと思います。でそちらでですね、まあ、面白い、まあ、ちょうど漫画のそのシーンがありまして、まあ、いわゆるその対ナイフで格闘しているシーンですよね。で素手で、片は素手で片方はナイフを持っている状態で、これがね結構興味深いんですよ、この説明が、ね。ね、1、2、3とありまして、パターンがね、ナイフを持った人間のパターン、襲撃者のパターン。1は突っ込んでいってそのままもう首だとか急所を直接狙ってくる人間で、これも川崎通り魔事件でもそうですよね。まあ、このような形で、もう一つは、まあ、同じようにバッと前へ来て突進してきて体を狙ってくる人間ですね。初めはこのバイタルゾーンですよね。基本的に首だとか、喉だとか、まあ、この辺のあたりを狙ってくるという、まあ、あと胸だとかね、バイタルゾーンを狙ってくる人間と、もう一つは同じように突進してきて腹を狙ってくる人間がいると。でそれとは別に、それはさ1と2ですよね。それとは別に3は、容易には踏み込まないで、ね、ちゃんと状況を見て相手の、まあ、素手でこう向かっている人間の手だとか、そういった末端を狙ってくる方法ですよね。要は慎重に狙ってくるという、まあ、これはどちらかというとプロに近いですよね。なのでこれはもう本当に犯罪者のタイプによりますよね。だから通り魔だからといって必ず突っ込んできてやるのかというと、そうじゃないかもしれないですし、もしかしたら慎重型のこの3番かもしれないですよね。なので、やっぱりね、対刃物対術をやっぱり学ぼうとしている方はここのところを考慮した方がいいです、絶対的に。だから私がいつも言ってるのは、必ず距離を取ること、間合いを取ることが重要で、できればやっぱりこういった護身具を使用するということが私はもう絶対的に有効だと思います。いいですか、間合いを取る。そしてあとは防護盾ですよね。やっぱり素手で対峙するということの難しさ、それから危険性ですよね。これを皆さん理解していただきたいと思います。なので、まあ、今回ね、まあ、このような形で、ね、ホーリーランドの、まあ、あるこの漫画のシーンっていうのはすごくやって、あ、これいいなと思ったのでちょっと紹介させていただきました。でそれからですね、あの川崎事件、川崎通り魔事件の時に運転手の方がハンマーを持って向かっていったと、追っかけたっていう話がありましたよね。だから初めバーッとこう切りつけてきた時に、例えば運転手の方、これ多分目に入ったんですよね。その時にもしかしたらたまたま置いてあった、車内に置いてあったハンマーを持ってこって振り上げたのかもしれない、それから追っかけたのかもしれないとなると、やっぱりそれで抑止力は多少はあったという形ですよね。まあこれはまあ犯人がどう考えるかなので、もしかしたらハンマー持ってきても関係なしに向かってきて刺してきてるかもしれないですけど、まあたまたま良かったということですよね。まあそのまま犯人は自殺してますからね、いいんですが、もし向かってきてたらもっと大変なことになってましたよね。でそれからですね、あともう一つはこの川崎事件で、まあ、ある芸人の方が、まあ、お子さんがいるらしいんですよね。同じように小学校6年生ですかのお子さんがいると。だけど自分がもし保護者としてその場所にいた時に、果たして自分は同じ、ね、保護者としてその現場にいた時に、果たして対応できるのかどうか、立ち向かっていけるのかどうかっていうと、ちょっと私はそれは疑問だっていう話をしたんですよね。できないかもしれない。だけど、ね、いいですか、よく考えてくださいよ。そういった現場になった時に、まあ、結構訓練してる方、まあ、私も含めてなんですけど、基本的に多分冷静になれるというか、もうそのガッと完全に入り込まないっていうのはあるんですけど、どこかで冷静な自分がいるっていうね、それは一番いいんですけど、だけどほとんどの方って多分
事件が目の前に起こった時に立ち向かっていっちゃうんですよね、多分素手であっても、うん、だから今回の被害者の方、被害男性の方も、傷の受けた、ね、傷を受けた場所だとか回数を鑑みるとおそらく立ち向かったんではないかっていう話があるんですよ。立ち向かった可能性が高いということなんですよね。でこれはどこの親御さんでも言えることだと思います。 おそらくお母さんでも、お父さんだけじゃなくてお母さんでも言えることだと思います。多分かばってこうやってやってしまうと思うんですよね。こうやってね、子供さんをぐっとかばってやるとか、もしくはバーッと止めに行くと思うんですよ。自分の子供さんが襲われてるとしたら、それはたとえですよ、十数秒だとしても行くと思います。いいですか。なので、まあ、この芸人の方はそうって言いましたけど、多分自分がその現場に立ったら絶対体が動いてるはずです。だけどその体が動くっていうことはいいのか悪いのかってなった時に、一方では悪いんですよ。これは素手で行ってしまうってことですから、要は冷静の判断を欠いて素手で行ってしまうってことなんでいけないんですけど、やっぱりね、護身具、それから防護盾をしっかりと装備して、向かっていくということができればやっぱり違ってくると思いますね。ですからその実際の現場になってみないと人間っていうのは分からないということになります。はい、ではね、今日は以上で終了いたします。はい、それでは次回お会いしましょう。やるご真相ぶちかます。